70分に背中が右側ね、頭が下、足の骨ね、50.1、1115グラムね。フィリピンでは本筋は英語かわいいね。足と、手と、わかる？はい。元気。心臓も異常なし。白黒が見えて、性別は女の子ね。はい。元気だよ。よかったね。胎盤も異常ないし。ああ。あくびしてた。ああ。よし、バッチリ。